バルキ。おじさんって、ま、話したところでスレイって、この人は同志なんです。同志、この方はわずかに。いや、それでもやはり信じてもらえないの辛いよね。わかるよ俺、けど話を聞いて信じてくれる人もいるから俺救われてるんだ。同志、聞かせて、おじいさんの話。十数年前、私はローランスの騎士としてハイランドとの戦いに参加した。そこでぶつかったのだ、青きバルキリーの有名を馳せるマルトランと。我が部隊はあの女一人に壊滅させられた。あっという間にな。ああ、私は恥も外聞もなく必死に逃げながら化け物たちに襲われていたんだ。兵馬、私は確かだが。信じるよ。ありがとう。でしょ、これをどうか。わかった。廃山兵狩りって前にあった子供たちだよな。知らせましょう。正規軍に追われたらひとたまりもありませんわ。だから足洗えって言ったのに。試練の遺跡どこなんだ。一回確かめてみたら。死んでる。軍がやったのか。いや、軍なら死体を放置は。じゃあ誰。よく言う通り。失礼、この子なんで殺した。いきなり。まさかこの子が。わかんない。だから事情は後。とにかく状況。一刀両断。無影将。ケチラス。焼き尽くす。うなれ鋭水。マニュアル攻撃。行くぞ。左手はぜよ。これでどうだ。焼き尽くす。ケチラス。逃がさない。氷を。ロー。魔を断ち切る。戦闘鋭く氷拡散せよ。フリーマンキーター。サポートお願い。アツキを癒し、うずらをしてくれ。術攻撃が高い。カムイで守ろう。1位変身する。サポートお願い。お疲れですか。
交わり散らせ。うずろしくない張り切っていきましょう。語源解放、貫き道を切り開く。ショッカ両乱、いつかありゃつ、いてよ青の四連、爽快の八連。ラッキーは続けて、ヒートレッド、モグラ対決、モグラ対決、ブレインは回り巡る、瞬撃、マララ、助けれ、ひでよ、絡みは黄金なる、やらない、一刀両断、ラッキーは進む、行くぞ、ヒートレッド、アクサダメ、行きますよ、行きますよ、コガハマン、瞬撃、崩落せ、終われない、行くよ、ヘイカ、あの子、やはりどうしろ。おいさ、ティンタジェルつまずは手当て。二人とも命に別状。浄化のいや、敗残兵があいつに、俺たち。あいつ？うん。敗残兵狩りを続けるか迷ってた。言われた通りに運送屋を襲ったら、この調子で働けば違う。誰なの？わかんない。話はリーダーが、でも信じたんだ。普通の仕事に就くのに突然証拠は消すって。あい、証拠は、俺が、俺たちがバカだった。誰か敵、お金も取られて。大地の記憶、わかった。なぜ一しかも散った。なんて力だ。背後の汚れを見ただろう。奴についている日は。今のを見て、その発言。さっきの、うん、つか、しかしいいのか、冷たい言い方、うん、だからこれは。でも悪いことって分かってて、あの子たちは正しくなかったけど。それはごめん。別に責めてるんじゃないよ。それにロゼ、心配すんなって。氷馬だったらどう。分かった。まずは黒幕を。そういう、そうだ、あの子たちの世話をするよ。
弱い顔してたわね、ペンドラゴを出た時。仇がいる町だからな。で、どの辺なんだ、洞石を見たのは。ごめん、そこまで聞かなかった。あいつらとあんま話したくなかったからさ。仕方ない、探そう。この装飾から見て確かにローランス帝国微妙。うん、洞窟されて僕たち、さっきか。いやごめんだろ、無理、うん、
べられるのか、これ。全力で当たらせてもらう。マジサソリじゃなくてサソリっぽい別の生き物。そう考えていい。気をつけろよロゼ。数多くの耐性を持ちます。攻撃手段は吟味してってことね。オッケーオッケー。なるほど、逃げるわ。貫通能力のある攻撃を試してくるわ。まずはサルガソー。勝てるか。なるわロゼ。サルガソー一戦新規解放。一度お下がりください。かける巨海握りつぶす。新規開発止め。なりひり握りつぶす。マウア王さなりひりけ。はゆる連続撃必沈。もゆる攻撃キャプチャー演武滅戦。主の神話残響無甘い吹き止め。なるわ握りつぶす。主の侵略立つは警告。マウア王さなりひり握るは知り合った。スレイの同志としての力。押し入れの儀式だよな。さっきの場所はペンドラゴの教会神殿みたい。出身は魔王。私はちょっと隠れちゃった。そんなつもりはないんだけど。分かった。状況証拠から見て、うん、あれだけの同志が存在するには。そうだな。けど盛り上がるとひとまずの欲を言えば、荒らされる前に調べたかったけど。それだけど一個、昔ここから持ち出された石や装飾ってあり得るな。だろ、どこに使われてるか調べたらペンドラゴの家同じようにビビアス。それをそれだけじゃない。元気は出て。妙なやつまた現れ。のんのん、今のは賞賛の微笑み。リヴァ遺跡バカ同士。そんな聞いたことはありら。スレイが問題は。まあね。これ。
完成ですわ。敵を追って、ほう、よっと、いろ、まったく。みんな、行く！なんだか偉そうなバットだな。関係ないな。
ひねくれた超音波の使い方してくるみたいね。ラストフレンジ乱海霊人いつつらしい。ラストフレンジ張り切っていきましょう。乱海霊人原神スプルラストフレンジ集中切らすな。乱海霊人ライラ無理しないで。ラストボトルを調合したよ。あの山、エドナの家だったんだって？そうよ。今は人を喰らう化け物の巣だけど。そこまで言わなくても。ただの事実よ。もう私のことだってわからないんだから。
見事な修復だ。だがこれでアリーシャ、スレイ、ライラ様たちも。もちろんです。見えないのがさ、それが普通だろ。どうもロゼだったね。大きちゃんと話す。アリーシャで構わない。ロゼは俺を重視として大丈夫だ。そうか、スレイの成長もあるだろうが、なんかすごいそれは褒められたのか微妙。確かに。じゃ、そこで謝る？スレイ、おしゃべりもいいけど。そうだった。ん？試練の死。心当たり。それかどうかはわからないが、先日軍の機密になっていて、詳しい場所マルトラン先生が。マルトラン。発見のきっかけは盗掘団の逮捕でね。それを知った軍はつまりそうだ。アリーシャ様、失礼した。すまないが無事に試練を越えられ。うん、受けたまわり。見ての通りだよ。嫌がらせだね。アリーシャ大丈夫？マルトラン先生もた、なんかルーセス、ごめん。いや、いくら気を張ったところで戦争でも騎士は守るも先生が教え、それが教授意地っ張りなだけかもしなら、ミクリオ、それは褒められた気が僕を落ちに。さて、アリーシャも。またね。じいじい。バカマ。なんだよ。まずは挨拶じゃろ。黙って出て。ただいま戻りました。はじめまして、ロゼです。お邪魔します。ん、無事で何より。わかるの？わからいでか。そして出身は。お久しぶりです、善来様。私は何も言わずともよい。因縁は巡る、避けられぬ世の断りじゃ。はい、それでも私は信じたい。スレイたちはいいし。そういえば、あ、キセルのことはいい。でも返すよ。遠慮せずに持っておれ。本当に大丈夫なんだよ。あれ、名前なら代わりにこれ。ありがとう。なんの。スレイさん、疲れてるの？そうではありませんが。賛成。そうだな。じゃあ、ミクリオとライラはどこ行ったのかな。
何してんだ。静かに。そうですか。行こう。つらい。申し訳ありません。あ、いや、契約の先のことを決めるの。命に代えて支えます。そう、自分を責めるな。そうかもしれません。私にも全ては絵にし、はい、いや、つなげたのは今のわしにできるの。危なっかしいところもありますが、あの純粋、私は共に歩いていこうと思います。そうじゃの。それお話できてよかった。わしもじゃ。今のみたいだ。いいのか。行く。すまない。大事なことはちゃん。あ、あれ、お知り合いですか。うん、それはそれは。教会を。恥ずかしい話ですが、教文献に伝承に。へえ。おじさん、ちゃんとした探検家だった。いけない。俺別にいいよ。そうはいきません。あ、でも届けようか。すみませんが、メイビンさんはガフェリス遺跡で。
しかして天族かな。気になるね。霊能力者が目撃したのかも。小僧、この兵馬、浄化しよう、うん、何か。その子、それはできませんな。すりはけど罪を犯して捕まった。当然子供、このガキにはその、衛兵さん、この子連れてく前にお仕置きよりも同志の無意味。ちょっとぐらいいいじゃん。そういうことを言ってるんじゃない。さっきこの衛兵さんはちゃん、何、こっちとら世界中を旅してる商人だよ。スリが全然減らないわけ。見損なわないでよね。赤霊の羽は信用すれい。こいつも牢屋行け。ふざけてるのはそっちだ。どうし。あ、こら、スレイ、うん、オッケー。スレイさん、あの子の浄化頼んで。どうしといえど公務の浄化。いい加減にしろ、衛兵。あんたのがおかしいって俺でもわかるぞ。そうだ、あんた、あたしらが見てる前でいい面の顔。この不良衛兵。ここはもういいだろ。ロゼたちを追いかけるんだろ。終わったな。どうだ、気になるのなら。しかし案内させるの。そうか、なるほど。よし、勝手に進んでるけど。そうですね、行こう。ああ、あの子、もうスリなんてしないんじゃないか。浄化できたんだし。そうとも限らないんだよね。スリも組合があるって話だし。そうなのか。あの子が単独犯か組合に上納してるか確認しなきゃ。ロゼ、さっき言ってたスリが減らないわけって。取り締まる側が見逃して時々上がり巻き上げてんの。そんで用済みになったら和役への定数稼ぎに捕まえて牢屋行き。さっきのはきっとそれね。そんなことが。はい、貴族の。どう見てもあの子。これはここがその拠点。また何かやらかして。もしロゼさん、完全に人間社会の。わざわざ同志が関わるも。ごめん、あの子一人でやってんなら本人の問題かなって割り切ることまで。組合にやらされてるかもしれないなら。やっぱり分かりましたわ。いいの。ただしスレイさん、同志と重視の力はお二人の気持ちとは関係なく忘れない。分かった。ここに出入りしてる人の確認。
飽きた。数日間何の…私見てるから。大丈夫だ、静かに。ガキばっかじゃねえか。あの子たち…ここまで付き合ったんだ。デゼル？ガキども追え。サンキュー。しょうがない。いいか、でかいもの狙うんじゃないぜ。金か宝石だけ狙うんだ。本当にそんなのあるわけ？同志ってのがなんかしたみたいでさ、水道に寄付とか結構入ってんだって。へえ、司祭は子供に甘いし楽そうじゃん。ヤバくなったら泣きゃいいんだし。それなら得意なあ。やっちゃっていいだろ。カモじゃなかったらいいんじゃない。これが子供の言うセリフか。時代の闇。あの子たち汚れがほとんどない。子供の無邪気さは汚れた大人より残酷なこともある。そんなところね。おい、デゼル。あの屋敷は空き家だった。ガキ。じゃあやっぱり。よし。大体飲み込めたし。あの子たちは。いや。見過ごせない。そうだよな。君たち泥棒なんてやめるんだ。くそ、俺何も。もう分かってんのよ。身寄りがない不幸な子供を演じて司祭さんから盗み。証拠はあんのかよ。この人は同志。そんなの偽証だ。え、真っ当に生きてるこのスレイはね、アリーシャ姫とか町のいる。あんたはどうなの。観念しな。仕方ないじゃないか。生きてくためには泥棒でも。ロゼ。さあスレイ。年葉も行かない子供と他の子たちはそれぞれ衛兵に。そっか。子供でも罪を犯して囚われたら罰せられる。これ、それは珍しいもののような気が。おお、なん、ブルーの司祭、俺たちだからさ、譲る。いえいえ、お代なんてきっと寄付してくださった方。ありがとう。あんなにたくさんの同志が浄化の地。それがなぜだ。同志の存在がマオテラスと関係。マオテラスが失踪したから。そう決めつけるのはそう。じゃあ例えば同志がいなくなるほど大勢いる時代の方が。スレイみたいなのしか同志になれないとしたらお人よしが。コツコツ証拠を集めていくしかないね。ありがとね、みんな付き合ってくれて。あれで満足だったわけ。放っておいてモヤモヤするよりマシだよ。そうだな。こんにちは。どちら様でしょう。その非礼は。ごめんなさい。スレイ様、失礼します。あいにく姫様は出かけられていて。仕事？ええ、ローランスに。確かにスパイが動いてるわよね。ええ、アリーシャさん。けどそんなことまでする。いえ、
本来は憲兵隊の仕事なので両国の衝突を引き起こす。すごいブレイブガンとの戦い。アリーシャラ心配ですわ。あの方は一人で無茶を。少し前も始まりの村カムランを調べ始まりの村そこから最悪の時代場所もよくはいアロダイトの森の奥。それでアリーシャはいいけど見当地ジージたちから始まりの村の話。ああじゃあ俺はこれでアリーシャに。なんか大変みたいだね、姫なのに。アリーシャはいつも大変そうだよ。そこが心配なんだよな。あ、ジージの領域に入った。ジージの領域って相当強いよな。そうですね。どうしたんだ。何でも。あ、なやすと。あ、
して、よっか、あ、すか、すな、